つぶつぶインターネットラジオ、新しい私になる。こんにちは、つぶつぶグランマゆみこです。つぶつぶインターネットラジオ、新しい私になる。4月第2週のテーマは引き続き It's my body、 体を、女の体を取り戻すです。今日もガンガンいきます。まゆみさん。はい、皆さんこんにちは。体クリエイト気楽館の奥谷まゆみです。よろしくお願いします。体レッスンっていう、体の使い方を変えて不調を治していく、ことをやっています。今日もよろしくお願いします。はい、まつりこさん。はい、こんにちは。今日もよろしくお願いします。私は聖なる性の語り部といって、本来のね、あのいやらしいものっていうのを貶められる前の、あの性のね、感覚をこう取り戻すためのお話し会やボディワークのレッスンなどをやっています。でもう一つ の、 あのネタとして、アンチダイエット、体の声を聞く、ダイエットをやめて自由に食べながら、あの本能のね、食欲という本能を信頼して、そしてあのナチュラルスリムな体になっていくっていう、そういう、本だとかね、個人のカウンセリング指導とかをやってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ今日も行きたいと思います。先週ね、結構ちょっと脱線が多かった、うん、でも意外といけてたかなとは思うんだけど、うん、もうちょっと、うん、あの、はい、It's my body で、うん、最初にちょっと振るとね、あの、うん、私たちってほらなんかこう自分の体なのになんか医者行っちゃうとかさ、そう、自分の体なのにお産、え、なんでお産が病院とかさ、うん、なんで男の、ね、産んだこともないやつが私に見るわけとかなんかそういう、 こう勘違いのことがいっぱいあるじゃん、うん、だからそんなような感じで自分の体を取り戻すっていうことを、うん、私はまず食でやったのね、うん、こう、うん、要するにみんなね、食うため、生きる食うためには我慢して働かなきゃ、まあ、じゃあね、みんなが働くのは食う、食うということはイコール健康に生きる、うんうん、長生きする、健康に長生きするために働く、うんうん、だったら別にお金稼がなくても健康になれればいいんでしょってことで、まず健康になれる方法を探そう、うんうん、じゃあ私の体を自分に取り戻すには、うんうん、自分の体を自分で治せるようになったらいいんじゃないか、うんうんうん、あるいは自分が食べる食べ物は、うんうん、あのスーパーじゃなくて地面からもらったらいいんじゃないかっていうことでだから地面から食べ物をもらえる方法と、うん、そのね、自分の体をこう自分でケアする、うん、メンテナンスしたりヒーリングする、うん、こうそういう、こう方法と、そしてそして食べ方、美味しい、うん、だってやっぱり生きてる以上ね、うん、楽しい、美味しい、だから幸せな食べ方、うんうん、この3つがあれば、うん、なんか最高に幸せに自由に生きられるんじゃないかと思って、でそんなことをやっていたんで、うん、ぜひその辺の、うん、私は食から、うん、奈美さんは体、そう、でも元々心だったよ、まあ、そう、心と、私はもともと心だったんだけど、うん、でも心を元気にするのには体を元気にしないとダメだなってことが分かって、うん、体の道に入ってったのね、うん、でもそれでも最初は体を、心を元気にするために体を変えましょう、うん、じゃあ体を変えてあげましょうって言って体を変えてあげる、うんうんうん、普通に施術するね、あの整体をやってたんだけど、うんうん、だんだんそれをやっててもなんか元気にならないな、不調は治るんだけど元気とは違うなと思って、うん、不調と元気は違う、そうなんだよ、うんうん、ね、そうなの、病気がないっていうことと症状がないってことと元気って違うよね、ちょっと違うんだよね、そう、多分みんなもそうだと思うんだよね、あの別に病気じゃないし、どっかが痛いわけでも辛いわけでもないんだけど、うん、なんか自分が元気ないなっていうのすごくあると、あるある、うん、でもさ、いつもほら病気でしょ、みんな体調悪いから、うん、なんかゼロ地点が目標なの今の皆さん、わかる、何もないが目標みたいな、そうなの、だからいつも体が悪いから、うん、あのね、うん、悪くないってことが目標、そうそうそう、全て悪くないってことが目標なんだけど、うん、本当は違うんだよね、違う、だからそれじゃつまんないな、ゼロからスタート、高性能のバイオコンピューターだから、うん、体はね、天から授かったこの、うん、ね、うん、高性能のバイオコンピューターであるこの体を授かったんだから、うん、こっからそれを使って元気に生きようって、この元気に生きようっていうところのソフトじゃなくて、うんうん、前壊れちゃったポンコツをなんとか走れるようにしようみたいな、こっちのノウハウが多いんじゃん、そう、だからね、それがつまんなくなっちゃったのね、うん、マイナスからゼロっていうその感じが、うんうんうん、じゃなくてゼロから上に行く人たちと何かをしたくなっちゃったで、うん、
ある時思ったのよ、このマイナスからゼロ、ゼロのビジョンしかないとね、うん、ゼロになれないんだよね。わかる、わかるでしょ、わかる。もう、うん、そういう目標できてる人はそうなの。やっぱりさ、夢があって、うん、人間としてこう生きたいとか、うん、やる気とかさ、うんうん、それ何かこう一つのビジョンがあるから、うん、元気出るわけじゃん。そうするとゼロなんか通過点ぐらいの感じ、うん、そうそうそう、気がついたらもう治ってた。目標がゼロだとさ、じゃあね、頑張って肉我慢していろいろやってゼロになったらステーキ食おうかなみたいなね、うん、そうそう、いつもさ、なんかマイナス8ぐらいとかで、うん、もうちょっともうちょっとぐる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 回ってるだけで、ね、なんか本当の元気っていうか自分が生きるぞみたいなところに永遠に行かないまま、うんうん、そう、それはさ、やっぱり体は元気じゃない、うんうん、要するに体を信じてないよね。そうそうそう、前提がそうなんね。体ってポンコツで全然、そうそう、ゼロがなんかもう、うん、ゴールだと思っちゃう。そういう人たちはね、うん、でもゼロがゴールでは絶対健康になれない。ゼロはスタート、うん、そこからで楽しんでいくわけだから、うん、そうかそうか、だから、うん、スタート地点がゼロないしはね、子供の時なんかちょっとパワフル、うん、パワフルスタートから始まって、うん、そのパワフルをさらにパワフルにするっていう、うんうん、そういう、こうソフトがこれから私たちそれをやってたよ ね、 そうね、でもさ、あとはさ、マイナスの人たちがさ、あのゼロより上を目標にしちゃいけないと思ってるよね。でもマイナス10でもマイナス50でも、あるいはこんなマイナスなんだから無理とかね、そうそう、でも全然さ、プラス130とか500とか目標にしていいんだもんね。なんかあの不安とかそういうこう恐怖、こう病気になっちゃうんじゃないかと、このままの体ダメなんじゃないかっていう、それをなんとかしようっていう発想だとなっちゃうのかな。そうなんだね、だからなんか向き合う、私ある時分かったんだよ、うん、なんかさ、うん、問題と向き合うと、うん、その問題がどんどん増えちゃう、うん、要するに人間って想像力持ってるから、頭の中に描いた想像が、うん、想像クリエーションになって、うん、こうものができるんでしょ、うん、そうすると、うん、問題にこう、うん、弱い弱い弱い、悪いとこ直そうって言ってると、うん、ずっと悪いとこ増えていく一方なのね、うん、悪いとこ直そうの悪いとこっていうのをイメージしてるからね。そうそう、ずっと悪いとこが映像にあるから悪いとこ増えちゃう、だからシミもさ、シミ直そう、シミ直そうってシミどんどん増えて、うん、でもそうじゃなくて、今言ってるの和書き、うん、上書きだから、うん、だからそれが今言ったプラス、うん、そうだね、だから悪いとこ直そうじゃなくて、うん、あ、体ってこんな強かったんだ、うん、じゃあガンガンってこうやってみようとか言ってやる気になって何か探すと、うん、突然こう体がこう違うエネルギーで動いて、うん、でこう元気な、そうだ、エネルギーが変わるのね、その入力意識のエネルギーの意識の方向性でね、だからそういう意味じゃプラスの元気ビジョンっていうのがすごく重要でしょ、うんうんうん、だから元気ビジョンを与えてくれるような外がないのよ、もう、そうね、だから自分の体は自分で取り戻す、そうそうそう、ね、だから洗い方一個で、そう、うんうん、ね、ねえ、体の洗い方一個で ね、 前、 ね、前にあったよ ね、 たけどね、そう、丸く洗ってそれだけでさ、体変わったりする、そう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 、うん、本当に変わるんだよ、あるんだよ、肌だってね、綺麗、うん、とか私綺麗とか言ってこれ触ってあげるとね、どんどん本当にどんどんピンクになっていくの、すごい、言うこと聞くんだ体は、聞く聞く、ね、すぐでもさ、みんな毎日生かしてしょ、あ、ここにシミがある、うん、ここにシワがある、ここにシミがあるって、うん、あと、そうそうそう、変わるわけがないって言い聞かしちゃってる、そうそう、もうできちゃった、そうだね、だから、ね、何歳だからこれから増えるに違いないって全部自己暗示をかけて、うん、そうね、自分、うんうん、でも、うん、自分に取り戻すってことは、うん、自分の可能性を自分で言うってことだよね、うん、そうそうそう、だから、あ、もっちりとかいつも言って、私なんか手ね、うんうんうん、手が、あの仕事でしょ、うん、見えちゃうから、うんうんうん、いつも割とこうスリムな手なんだけど、うんうん、もっちりつやつやとか、うんうん、ふっくらとか言うようにしてるの、うんうん、ね、私もさ、あの必ず講座で言うのもっちりふわふわ体は粘土ってすごく言うの、体は粘土って、体は粘土だからねって、うん、だからどんなでも変えられるんだよっていうのをインプットしてもらうの、変えられないと思ってるから体は粘土ぐらい変わるんだよっていうと、うんうんうん、本当に例えばさ3時間ぐらいのワークショップで最初に写真撮って帰りに写真撮ってもう別人ぐらい変わってる、どの部分が変わるの、もうね、もうの姿をさ前後ろ横とか撮るわけ、うんうん、でそうするともうそんなにすごい動いたわけじゃないんだけど、うん、もう粘土だと思ってちょっと体を使ったりすると、うん、本当写真で分かるぐらい変わるもん、でも考えてみれば 70% 水って言うからね、そうなの、変わるんだよね、そうなの、変わるんだよ、でさ、毎日1兆個の細胞が死んでるわけさ、うんうん、ってことは60分の1なくなってるんだから、うんうん、意識を変えて新しい60分の1がさ、うん、ここに行くぞって言ってある新しい配列すると2ヶ月経ったらどうよ、うん、別の人、そうねえ、うん、だ
からこんなシステム利用しないでね、うん、なんか私間違えてさ、そう、もう年だから、だから更年期とかもね、もう変わらない、もうダメとかね、閉経したらもう女性らしくなくなっちゃうとか、うん、山ほど脳はもう年取ったらなんとかしない、最近嘘でね、最近はどんどん増えるとか、うん、そうね、ダメだダメだ、うん、なんでそんなにたくさん自分に呪いをかけてるんだ、そう、うん、だからまず、うん、いつまいボディをするには体って、ね、体がどんなに強いかを知るっていう、うんうん、自分の体がどのぐらいこう最初の可能性というかポテンシャルを持っていて、うんうん、どのぐらい性能がいいか、うん、でもそのために私ね、いろんなこう問題をいろいろ調べたら、それは面白かった、うんうん、え、こんなにすごいのに、こんなにすごいのに、なんで病気にならないのかな、こんなにすごいの、なんで病気にならないのかな、うん、この状態でなんで平気なのかなって思ったら、うん、体ってね、大体3段階ぐらいバックアップなの、うん、へ、だ例えばほら間違えて、うん、こう本当は下側にここにあるじゃん、うんうんうん、消化、殺菌、うんうんうん、ね、消化酵素もあるけど、うん、ちゃんと殺菌があるのね、あ、唾液にね、殺菌力がね、知ってるでしょ、うん、でも現代人の唾液の殺菌力って、うん、もう4分の1とかそういう感じに減ってるらしいの、うん、昔の人の方がすごい唾液に殺菌力があって、でその唾液に殺菌力があれば、うん、例えば最初はこうピッと取るじゃん、うん、であと本能的に分かるわけだけど、その中でもどっちかなみたいなものを食べると、うん、なんとなくこう変な味だからやめようとか、うん、ね、腐ったものとかやめようとか、うん、分かるじゃん、うん、匂いとか、うん、でもついあいけるかなとか言って入れちゃったりするじゃん、うん、とここでさ第一関門突破とかいかないちゃうじゃん、うん、でごっくんとか行くとさ、うん、胃の方でさやばいなと思うとさ、うん、吐いちゃうじゃん、うん、そうだよね、なんか、うん、出てみたいな、だから吐くとか言うのもさ、うん、いいわけさ、そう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 、体がさ、うん、すごい頑張ってくれてるみたいな、そうだよね、本当はそんなことしたくないけど、もう来ちゃったらもうしょうがないって、逆流みたいな、逆流もうデトックス、そう、それでさ、それでもさ胃がねちょっとスルーしちゃって、うん、そのまま腸に行っちゃったりして、うん、で割と細かいから潜んで中入っちゃったりして、うん、そうすると腸がさ、うん、やばいとか言ってさ、下痢したりして、そう、下してくれるんだよね、今度は下から近いみたいな、ね、そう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 、うん、っていう風にして必ずこうやって3段階ぐらいバックアップして、うん、絶対大丈夫なようにするとか、うん、すごいすごい、ね、こう、うん、例えばさこう心臓だって、うん、この心臓だが動いてるけど実は血液を回してるのって足、そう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 、ここ足のポンプも行ったりとか、いろんなもので動いてるって、ね、うん、心臓だけだったら、うん、やっぱりこんなちっちゃいんだって回せないって、回せないよね、だから結局歩くと、歩くの心臓ポンプなの、そうそうそう、ふくらはぎにポンプがポンプなんだよね、うん、ベノプレッサーっていうね、うん、ふくらはぎにポンプがあるの、みんなやったことない、あのほら、うん、猫じゃらしみたいなのをピュッピュッってやるとだんだん上に上がっていくの知らないかな、うん、あマッサージの、うん、猫じゃらし、こういうおもちゃの手に持ってピュッピュッってやるとこう逆さになってるから上がっていっちゃう、キュッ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 って上がるじゃんみたいに出てくるんだけど、あの感じの仕組みになってんの、このようできてる、そうそう、ふくらはぎが、うん、だから歩くとふくらはぎからがキュッキュッってその、ね、猫じゃらしになってですね、そうそうそう、血液がギュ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 って上がるっていう、そういう風にできてる、うん、そう、ふくらはぎのポンプはこのままやっぱじゃダメで、うん、歩かないと働いてる、そうだからずっと座って机にこうやっていくと、うん、ほらみんな足がむくんだりとか、ねうん、あれはだからベノプレッサーが働かないから、うん、全っていうことは足だけの問題じゃないんだよね、うん、心臓負担じゃん、うん、だって本当はさ、こっちとこっちとさ両方うんね、あとは医師の力という、そういうので回すことになってね、医師は薄弱だし、うん、足は使って歩きもしないし、うん、ここだけで頑張んなきゃみたいな、心臓だけ頑張んなきゃいけないから心臓はすごい大変っていう感じで、うんうん、でも逆に言うと歩くだけでもいいってことだよね、特別な運動しなくてもね、だからなんかあの脳にもね、なんかこうほらこうずっとこうやってるとね、血の巡りが悪くなって、うん、脳にもねちょっと行かなくなってぼーっとしてきたりとか、うん、そういう時ってなんか部屋の中うろうろ、そうそう、立ち上がって部屋の中うろうろ歩き回るだけでもね、ね、あどうしようってこう歩きながら考え事とかね、うんうんうん、昔の人してたし、正座っていいんだよ、うんうんうん、正座って結構ふくらはぎ押してるでしょ、うんうんうん、あで上手にやってね、ちょっとこう体重移動しながらもぞもぞしてる、そのもぞもぞ見えないのが美しいんだけど、うんうんそうね、一応エネルギー的に機能、うんあのま、つぶつぶマザーのね、あの、うん、双葉さんが上手なんで、うんうん、太極拳の先生だからね、うん、ちょっとこうやってこうね、外からは見えないけど自分の感じで右左右左って気を入れてるとすごい微動運動みたいな、そうそう、そしたらさ、うん、こうちゃんとこう来てさ、だから正座してるだけでさ、うん、血の巡りが良くなる、うんね、ふくらはぎプレス、であとはさ、うん、ちゃんと座ったり立ったり座ったり立ったりすごいよね、うん、あれ、うんうん、そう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 、うん、あそうね、だから前回あのお布団のがいいってお話出たんだけど、うんうん、布団の上げ下ろし、うん、あれを体の中心軸意識しながら、うん、腹の中心に力を入れてフッとやってると、うん、
あの何体幹が鍛えられるし、うん、骨盤底筋とか、うん、そうなのだから体の使い方でね、うん、でも自分センターがなくしてやるとさ、うん、手の先で布団とかやったらすぐ腰痛くなっちゃう、ね、そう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 、うん、なんか日本の生活ってそういう体の中心を鍛えるような、うん、そういういい機能がいっぱい入ってるね、筋掛けとかね、うん、だから全部椅子になっちゃったでしょ、うん、だから全然心臓だけが、ね、あーって頑張ってる状態だから疲れるんだよ ねそうなのそうなの、うん、っていう風に一個一個言ったらキリがないけど、うん、もう全く真逆っていうか体の整理と全然関係ない指導がされてきた、ね、うんうん、そうなんだよね、そうなんだよね、あるいは生活スタイル、そうなの、生活スタイル自体がやっぱそうなんちゃう、でもインドとかインドネシア行くと今でもね料理なんて地面、うん、チャパティなんかさ地面にちょっと板置いて、うん、地面でこうやってしゃがんでしゃがみの格好でこうチャパティ練ったりして、あ少し鍛えられそう、そうだから丈夫、うん、そうだけどなぜか世の中の流れとしては体に優しくとか、うん、体に負担なくっていう方に全部いっちゃってるから、うん、どんどん体の機能が落ちちゃうわけ、そうだね、うん、過度の負担が必要だったよ、そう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 、むしろ負担かけちゃった方がいいよな、そう体はやっぱり負担をかけることで成長するようにできてるから、うんうん、で結局バネだから、うん、だからねなんか体も何でも、うん、あー5分前、ね、うん、なんていうの斜めに行くでしょ、うん、この成長曲線っていうのがあるんだけど、うんうんうん、いつも自分の能力の8割9割で暮らしてる人、うん、まあまあ頑張ってる感じだけど、うんうんうん、そうするとどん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 下がって無能になっちゃう、だ筋肉もそうだけど、うんうん、でそれをいつもね 10% アップあるいは 120% ぐらいでちょっと頑張る、ちょっと頑張るっていうより楽しむ、うん、このどこまで行くかなっていう、うん、ここまでだけどもう一歩みたいなね、うんうん、ここまでちょっと怖いけどもう一歩やってみようみたいな、うんうんうん、ちょっとっていうね、うん、頑張るとはまた違うんだけど、ちょっとやると、うん、なんか体がふっと並びが変わる、うんうん、でとこうガーッと上がっていく、うん、だからね例えば10でも 110% の人と 90% の人では、うんうん、もう全く違う体に、そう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 、だから体に優しくしたらダメなんだよ、ダメなんだからってね使い方も分からず、うん、あんまり突然のように 200% だとカッキーンとか、だからどのぐらいでバネが降りるこう折れるかも、うん、バネを使ってみない限り分かんない、分かんない、だから徐々にこうやって、うん、あここやばそうみたいな、うん、でもバネもだんだん成長するよね、うん、あのするこう機械のバネは成長しないけど、うんうん、体のバネ、ね、生命っていうのは成長するもんなんだよ、うん、だから生命のバネは成長する、うん、でもどうやって、うん、それは適度なストレス、そうね、ちょっと負荷をかけてあげるとその刺激でうんと伸びるみたいな、ストレスがいけないって、うんうん、おかしい、おかしい、まゆみさんはクタクタハッピーで、そう、クタクタハッピーっていう本はそれをまさに書いた本なんだけどさ、うん、やっぱりこうちょっと負荷をかけることで人は元気になっていって、それを体も心も本当に同じで、うん、だからストレスを避けて優しく優しくしてどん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 体も心も退化した感じになっちゃう、うんね、それとね心もね、うん、あの筋肉があるね、分かる分かる、うん、心も体と同じって思う、心もね、うん、筋トレしてこないと筋肉痛になっちゃったりとか、うん、そう急にね何かあった時に筋肉痛になっちゃう、だから心のそのストレスが全然ないまま、うん、わがまま放題行って突然何かあると、うん、で普通ほら全然運動したことない人がちょっとうさぎ跳びとかすると、うん、もう病気になっちゃったぐらいこう、うん、なんかひどい病気になったじゃないかと思うぐらい、うんうんうん、私はもうひどいことになったと思うけど大したことないけど本人はすごい大したことが起きてるっていう風に筋トレしてないと、そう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 、ね、普段使ってないとこ使うとね、うん、全然体がねあの動かない時に、うん、その動かないであんまり動かしてない、うん、好きじゃなかった、うん、運動会大嫌いみたいな人だったんだけど、うん、それが太鼓はなんか乗ってやりたいなと思って、うん、そのつぶつぶ太鼓ってねやってんだけど、うん、つぶつぶ太鼓を初めて教えてもらったら、うん、こう最初は分かんないし全然手もこんなだし、うん、こうやってるうちにだんだんこう膝でこうリズム取るんだよって言われて、うん、最初そんなことできないわけね、うんまあ、手だけやってて、うん、でもそのうちだんだん分かってきてできるようになって、うん、ですっごいこう楽しいからガーッと練習したらね、うん、なんと上手にできるようになってしばらくしたら、うん、なんと階段上がれないぐらい1週間1週間もう張っていかなきゃ階段上がれないぐらいの筋肉痛になっちゃってすごいそこまでやるか楽しいからね、そう、うん、でも普通の子だったらできなかったと思うの、うさぎ跳びとか言われたら、分かる、同じ運動でもね、そう、うん、私はあの太鼓の場合は、うんなぜかね10時間でも練習しても平気だったの、分かる、私フラをやってるんだけどうん、うん、フラだと本当に何時間でもさすごいしんどくなってもやっちゃう、あるよね、あったものって、うんうん、だとしたらやっぱり日常キラキラ、うん、自分が好きなことを、そうだよ、そうだよ、生命の法則に沿った形でやっていれば、うんうんうん、
医者とか行かなくても私本当に31年間、うん、医者薬、うん、一切、うん、あと、うん、なんていうのイベント体調を崩して何かを変えたこともない、うんうんうん、もう全く元気、うんね、だってなんかすごい高熱出したけどセミナーは普通に、ね、そうやったって聞いたことがあるんだけどそう10日間ね38度から42度を行き来する高熱だったら珍しく、うん、低体温の人なのに、うんうんうん、でもその時でもねちゃんとあの岩手に取材に行ったりとか、うん、サバイバルセミナーやったりとかスイーツセミナーやったりとか、うん、でも全然でもその時ってすごい自分が熱があるもんだから、うん、なんていうの爽やかな自分が熱があるから夏なのに、うん、真夏だったら8月、うん、全然汗かかなくて、うん、なんかさ今年ってさすごい爽やかだよねってでみんながさそうですかとか言ってたのね熱があっても爽やかで10日後になんか突然なんかねここ引いたのやっと、うん、最初は3日かな4日かなとか言って、うん、なんか、うん、そして、うん、止まった途端、うんその急にその熱が下がった途端、うん、あ人になったって言ったのねそしたらすっごい蒸し暑くてすっごい汗がだから結局自分の体温と外の体温の差で汗とかあそうなんだ ね, ね面白いとか言って、うん、話尽きないけど今日も時間になっちゃったはいリツマイボディ言えたかなじゃあまた来週皆さんありがとう この放送は4月2日に開催した女開きひな祭りセミナー2014で公開収録したものです。タイトルコールはご来場いただいた皆さんと一緒に収録しました。